薬は毎日欠かさず服用するように厳しく指導されているし、何より命に関わることだからね。赤木くんがムキになるのも仕方ないよ。お前、自分の命を粗末にすんじゃねえよ。優作さんの方が正しいことを言っているようですわね。珍しく。私たちエンちゃんとの力の暴走を抑え、寿命を伸ばすための薬、ヨウさんの体を心配しているからこそ。ちょっとした冗談だって言うのによ、聞かねえのこいつが。ほらほら、あなたももう涙を拭いて。いや、泣いてねえから。泣いてねえっつってんの。ちょっと見直しちゃったぞ。なんか、まあ、でもちょっと。どうしよう。申し訳ない。
上出来よ。なんてね、みんなありがとう。なんかで終わらせない。俺たちの全滅させるまでずっと戦うつもりなのかな。ねえ、君がもし…もし…グールを倒すみんなのために戦わないとダメだよね。でもね、私…お二人ともどうしましたの？なんでもない。行こ。さっきの話、二人だけの秘密だから。約束だよ。さっき僕たちの功績が認められ、説明を聞いていくかい？どうしよう。よろしくね。キャラの覚醒は、みんなが持つ欲。覚醒には、あとこれは噂。説明ばかり素材についてはし、最初の1回は先生が素材を立て替えておいてくれるって言っていたから。暖かい光。
かっていて。さあ、よし、キャラ強化をしよう。他にすることはあるかい？よし！プレイカード